人生は母親、おうちでドラグミヤクチャンネル、よぴチャンネルにようこそ。よぴちゃんです。さてさて皆様、今回やったメイクはこんな感じ。始まってるね。もうすぐさ、告白のシーズン来るじゃん。バレンタイン、バレンタインといえばハート、ハートといえばハートの女王でしょ。というわけで今回のメイクのコンセプトはハートの女王。可愛いけどやることえぐいハートの女帝。では早速メイクスタート。じゃあ始めますか。今はね、夕方の6時半。もうね、冒頭でメイクちらっと出てるからさ、どんなことやっていくか分かってると思うんだけど、なんかね、とんでもないことやろうと思ってるから期待しててね。一応やっていきましょう。まずはコントゥア。眉毛デリート。今回ね、コントゥアからちょっとバグってんだよね。キャラモノ、特にヴィラン付けやるときはね、特にそうなりがちだよね。のっけからやばいポイント出ます。何これ、ねえ、もうちょっと不安になってきちゃった。続きましょう。肌塗っていくね。こんなに白塗りするのずいぶん前になった、ゴッドミック以来かしら。できた。始まって今何分ぐらい経ってるか分かんないけど、おそらく序盤よね。もう不安。まだ私の自慢のコントゥアが一切できてないんだけど、シェーディングはアイシャドウを使います。私ね、こんなことやってるくせに「不思議の国のアリス」のオリジナル版のストーリーね、よくわかんないんだよね。白いウサギを追っかけたら穴に落っこちるとか、ドリンクミーイートミーとか、なんかお茶会があったりとかね、チェシャネコとかさ、ハートの女王とかね、なんかね、パーツパーツは覚えてるのよ。だけどね、その点がね、全部線でつながってないっていうかね、ただどうつながってもぶっ飛んだストーリーっていうことだけはわかる。もうバッキバキに彫りはできてきてるけど、まだこの頬骨足りないと思わない？あは、コントゥアができました。あー、しっろ。てかさ、もう出てるやん、オチ出てしもてるやん。オチは出ちゃってるけど、大変よくできました。じゃあ眉やっていこうか。眉はね、マジで一瞬。この水色のね、色面の上のラインね、ここに沿って細い線を描いたらもうね、眉毛完成なわけよ。
不思議の国のアリスってさ、なんでか知らないけどバレンタインとなんか強いつながり感じない？ティーパーティーとかハートが出てくるからかな。あ、で完成。あーは、眉ができました。眉、これさ、とっても不思議でしょ。でもね、これ本家にかなり忠実なの。これがね、いかに本家に忠実かっていうのね、お見せしたいんだけど、ちょっとね出せないのよ。コンプライアンス的に。わかるでしょ。大変よくできました。続いてアイシャドウ。まずはぐるっと一周インラインの処理ね。では早速お粉をのせていきましょう。1回目のアイシャドウで使うパレットはこれ、ブルー系ね。アンスラと一緒でファンの人に睨まれない程度にね、オリジナルは踏襲しつつ、ドラグクイーン的に大げさにドラマチックに仕立てていきます。鼻のコンテ合わせな。今回使うパレットも紹介して、アイシャドウ入ろうと思った時に私気づいちゃった。鼻のコントはしてない。やっちゃいます。これよ、鼻筋山脈。これでやっとコントは完璧。じゃあね、改めてアイシャドウやっていきます。このアイメイクのやり方わかるかしら。年始のバニーガールの時と同じアイメイクのやり方。じゃあね、青をもっと深くしたらアイシャドウの1は完成。このラインを超えないのがポイントね。あーは、1回目のアイシャドウができました。綺麗なブルー、彫りも少しずつ深くなってきてますわ。てか本家のヘレナ様の彫りの深さを考えると、こんくらい彫り下げないとやってらんないのよ。ここからさらにドラマチックに展開していくから、お楽しみに。というわけで大変よくできました。続いてカットクリス。ヘイローワイのカットクリスでゴリッゴリに掘り下げていきます。今回はね、カットクリスのお掃除はしなくて大丈夫。まん丸いね、アーチ型のカットクリス。そしたらこの真っ白のコンシーラーの目頭と目尻をその後ろでね、アイシャドウになじませていきます。
飛び出してきたでしょう。そしたらこの真ん中にキラキラ入りのアイシャドウを入れてさらに立体的にしていったらカットクリス完成。あーは、カットクリースができました。なんということでしょう。あんなにも平たかったまぶたがこんなにも立体的になっちゃった。ん、こぼれ落ちそう。ルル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 、なんつって大変よくできました。続いてアイシャドウの2、ではではお粉のせていきましょう。2回目のアイシャドウで使うパレットはこれ。下まぶたのアイシャドウは色は使わないんで輪郭を出していきます。なんかこの眉毛で物を言うとなんか全部優しそうに聞こえるね。そしたらね、今回はこのタイミングで目頭の白目を拡張してみようかしら。いいんじゃない？じゃあね、黒いアイシャドウを使ってさらに輪郭をパッキリさせたら2回目のアイシャドウ完成。あーは、2回目のアイシャドウができました。どんなに綺麗にアイシャドウしてもカットクリース描いてももうね、この線がある限りはね、なんかどうしても面白くなっちゃうんだよね。ほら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 、このライン隠したら見て、綺麗なヘイローアイズなのよ。でもね、ああ大変よくできました。アイライン引きましょうか。ここまでヨピチャンネルを見てくださってありがとう。面白いなぁと思っていただけたら、いいね、高評価ボタンよろしくお願いします。また、登録がまだお済みでない方は、ぜひチャンネル登録ボタンをポチッと押していただけると、喜びがこぼれ落ちます。どうぞよろしくお願いいたします。ペコリ。かわいい。そしたら最後に目尻側、ここをね、黒いアイシャドウでなじませたら、アイライン完成。あーは、アイメイクができました。うずしっ、見て、ちゃんと実写版アリスのハートの女王になってると思わない？この独特な色目、何これ？ねえ。でも私らしくちゃんとヘイローを入れたりね、しっかり持ってみてるんだけど、チリーバーツ。ああ、もうこのブルーのヘイロー、最高じゃない？大変よくできました。じゃあ、リップ。Thank you.
リップはハートの女王の特徴的なディテールの一つ、ハートの形の唇。キューピッド棒をね、ハートのここに見立ててるんだよね。かわいい。アーハ、アーハオエ、リップができました。おちょぼ口かわいよ、舞妓さんみたい、惜しくはバカ殿。なんだろうね、アイメイクといいリップといい、いちいちキャラが強いのよ。ハートの女王のあのキャラを考えると、まあこうなっちゃう気持ちはわからなくもないけども、とはいえさ、相当ヘレナ・ボナム・カーター版のハートの女王になってるよね。大変よくできました。いきましょう、デコレーション。すでに相当完璧なハートの女王になってるんだけどさ、やっぱりドラッグメイクのチャンネルじゃない。もう一段階レベルをググッと上げたいわけ。まず最初にリップをラメでギンギラギンにさりげなくない感じにしちゃいましょう。超かわいい。続いてカットクリスの真ん中を、ここもねギラッギラにしちゃおうかな。キラッキラ。最後にこの広大な色面、これね、もったいないじゃない。ハートの女王って本当に強欲で欲張りな人だから、この色面の中でさえもジュエルな感じにしたら、デコレーションの工程は完成。仕上げていきます。チークをさすがに、さすがにバカ殿になっちゃうからやめとこうかな。ヘレナ版ハートの女王のチャームポイントの一つ、ほっぺのほくろ。地味だけど大事。そしてメイク最後に鼻のてっぺんのハイライト。よっぴよき、よきよっぴ。ではつけまつげをつけてお着替えをして戻ってまいります。
さて皆様、今回はバレンタイン直前ということでね、バレンタインといえばハート、ハートといえばこの人、ハートの女王をドラァグクイーン風にアレンジしたメイクをしてみました。結構良くない？かわいいよね。とっても可愛い。今回ね、年明ける前からずっとバレンタインにはハートの女王やりたいって思ってたからさ、衣装とか買い漁って結構散財しちゃったわけ。でもね、この瞬間にもう全部吹っ飛んじゃう気分最高のあげみ様とおしひこでございます。いや、しかし強いわね、このメイク。誰のどんな顔にこのメイクが立ってね、ハートの女王になっちゃうぐらい強いメイクなんだけどさ、言わずもがな、私の顔もしっかりハートの女王になりました。かわいい。相当ね、風変わりなメイクなんだけど、私的にはかなり大満足なんだけど、いかがかしら。今回のメイクも大変よくできました。今回の動画いかがだったでしょうか？よかったら高評価やコメントをお待ちしております。サクッとチャンネル登録もしてってね。こちらドラァグメイクチャンネル、ヨピチャンネルのヨピちゃんでした。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。